はい、ということで今回も切り抜き動画となります。ということで今回は第5節第5試合チーム佐賀のすけさん VS、はい、FTG フェアリー選手の試合となっております。ゲストにのすけさんにお越しいただきましてよろしくお願いしま す, いします。はい、ということで今回も動画の最後には、はい、でっかい説ございますので、はい、ぜひ最後までご覧いただけたらと思います。ということでのすけさん、はい、今回の試合の見どころをお願いします。はい、あの2ブロックでは珍しい、はい、あのマッハ革命の対決だったんですよ。です、ね、うん、あの秘密革命人とあと闇自然のデスロードの結構、はい、これまでのデュエルマスターズを代表していたと言っても過言ではない、うんうん、ライバル的なマッチアップを2ブロックでもお届けできたらなと思います。ありがとうございます、はい、ということでぜひご覧ください。どうぞ。さあ、ということで5戦目チーム佐賀のすけ VS FTG フェアリーということで、解説には引き続きドットさんとここからはリッキー選手にお越しいただきましてよろしくお願いします。はい、お願いします。さあ、ということで早速意気込みをお伺いしていきたいと思います。まずはのすけさん、はい、ということで FTG ノリに乗ってます。いかがですか。はい、いやマジめっちゃ怖いんですけど、はい、僕が今欠かさないともう止められないんじゃないかって気がして。なるほど。ちょっともう一旦ここで抑え込んで、もう次の控えてる音速選手のお膳立てをしていきたいなと思ってます。名前が出ましたね。ありがとうございます。さあ、それに対して1戦目素晴らしいプレイングを見せましたフェアリーさん、いかがですか。はい、実はあの第1節の時にリッキー君に負けてて、ノスケ君にも負けてるんですけ ど, なるほど、さっきリッキー君に勝てたんで、もうこのままね、勢いのままノスケもリベンジしたいなと思います。なるほどですね。いや、勝つよ。いや、チームそうな顔してる。ありがとうございます。さあ、それでは先行後攻決めるじゃんけんをお二人よろしくお願いします。お願いします。最初はグーじゃんけんぽい、あいこでしょ、あいこでしょ、あいこでしょ、ぽ。おーっと、ここでのすけ選手先行後攻がフェアリー選手となります。準備が整いましたので試合を始めていきたいと思います。リューチブリーグ第5節5戦目チーム佐賀のすけ VS FTG フェアリー、いくぞ。デュエマスタート。さあ、ということでお二人がイヤホンを外したので早速始めていきたいと思います。ということでフェアリー選手2戦連続後手となりました。はい、使用されるのは闇自然のアビスというふうになります。それに対してのすけ選手は何を使用されるか気になるところですが、さあ、まずは先手ののすけ選手のチャージが気になるところですね。さあ、名人ということでこれはまあ、マジックどういう方になるか分かりませんが、まあ、マジックであることは濃厚、ね、アメイジンチャージというのは結構、まあ、どちらにしてもどっちの可能性もある。まあ、そうですね、けど流れ的にはあの普通の方というか、そのブーストする形じゃないマジックの可能性の方が高そうですよね。うん、まあ、先ほど、まあ、ハルル選手が使用されてたタイプと一緒のデッキなんじゃないかってことですよね。はい、あの、まあ、先ほどチャージされてましたからね、アメイジン。はい、ああ、ということでそれに対してフェアリー選手、ちなみに闇自然アビス対この通常の、まあ、2ブロックのマジックっていうのはどういうマッチアップになってきますか。まあ、まあ、マジック、まあ、ファイヤー電動かかってますけど、うんうん、まあ、それ以外は特に支障ないですし、対するアビスはジャガイストがない状態なので、はい、まあ、先行取ってるマジック、まあ、基本的に通常環境でも先行の方が有利なマッチになってきますので、はい、まあ、先行取ってるのすけ選手の方がこのゲームに進めていく可能性は高いと思うんですけど。そうですね、まあ、新環境、まあ、新電動環境ということでファイヤーがいないのはもちろんなんですが、まあ、ジャガイストに関してはもともとそのマークが、ね、ないんですね、ついていないということで、はい、2ブロックでは使用できないので、はい、まあ、あの2ブロック的には影響はないんですが、はい、まあ、そもそもないこと自体がという話ですよね。はい、さあ、それに対して2ターン目、ここは姫カットチャージ出さずと。出してないですね。ということは3コストのボンキゴマイムとかでスタートしていくんですかね。うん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 、3テスタ、あのプレイングプレイング、はいはい、フェンサロサがない環境ですね。あ、そうですね、あれもあのビトリベスト、はい、とあと再録してる系と本で再録してるんですけど、す、ね、マークがない。そうですね、確かに、はい、ということで、まあ、あの比較的
あの強いカードどちらもね、マークがあれば当然マジックに入るカードなんですが、はい、まあ、どちらもマークがついてないということで、さあここで、はい、さあチュアリーリライフはあると、さあマナブーストして、ここでデスロードがマナに行きました、はい、闇の確保はできたと、まあ、ボンチゴナポレオンバイブス革命人とかが今とも考えられるルートなんですけど、さあボンキゴマイム当然持ってると、まあ、ここマーダンドを当てれるかどうかそうですね、になってきますかね。最速で動いてこなかったんで、割とあの闇自然のアウィス側はあの対策でが当てる札出てくるんですけど、うん、速度間に合ってますので、そうですね、はい、3ターン目来ましたからね。3ターン目来ずに負けるのが一番負けると、まあ、一番困りますからね、はい、まあ、そこに対してまあ力が欲しいかがマーダンロー、まあ力が欲しいかだとあの、まあ、ボンキゴ反応しちゃうカードが多くなっちゃうんで、まあ、マーダンローがもしくはボンキ5枚も処理できるようなカードですか。カードなるほど、ボンキ5枚もこの現状闇室のアビスでこう2ブロックで処理しようとするとどういったカードが最後ヨービリンとかですかね。ヨービリンの下面の呪文ですね。さっきの試合で見えたのは開けるかが確かマナに埋まってたので、あ、そうですね、はい、黒物ドアノッカ開けるか入ってました、はいはいはい、ノアドッカの、はい、ドアノッカノアドッカ開けるか、うん、ですね、開けるかでもいいですね。確かにそう、まあ、とりあえず盤面のカードを処理したい、まあ、そうするとナポレオンバイブスも一旦遅れますから、ね、そうですね、はい、盤面かハンドに干渉できればあのゲームテンポをつかんでいける試合になってくるかなと思います ね、まあ、その次からテレスコみたいなのでもいいですね。そうですね、インシデンローンなんかもありましたし、はいはい、まあ、ちょっとローに関しては今1マナ足りないと、まあ、軽減されるんですが、はい、まあ、タップされてるクリーチャーがアンタップされたクリーチャーですかね、そのターン、はい、ここでマーダンローをチャージ、さあそしてはい、おっとマナブーストこれは開けるかとか、まあ、何かしらの除去であのカードは処理できるよと、さあ開けるかですね。さあここの開けるかかなり野台千金、そうですね、1ターン遅れますね。ボンキゴ前も相手にリソース対戦処理できたのはかなりいい進行になってるんじゃないかなと思います。けども枚数のチェックも入りました。逆にこれのすけ選手厳しいんじゃないですか、まあ、ただ、まあ、さっきドローソース埋めてるんであれこれ触れもないと、ここターン終了、ちょっとやっぱ線細そうですよね、はい、ナポレオンバイブスのチャージとなりました。さあただ次のターンはカラクリバーシからみたいな、まあそうですね、動き方ができれば、まあ、まあこのターン補充を打たなくてもということにはなるかもしれませんが、はい、まあ、ヤーリー選手はまあここテレスコとかでもいいのかな。テレスコが一番強そうですよね、だよね、なるほど。さあここをね、まあ、カラクリバーシなぜか自分もスピードとかちゃんと持ってるので革命チェンジ出てこなくても、まあそうなんですよね、あのマジックはあの5マナ行きまで伸ばした動きを、まあ、想定して動くのが強いんですよね。なるほどなるほど、はい、3マナで止めてもいいけど4までチャージしておくと5マナまでのテレスコテレスだ。さあそして、5マナまでの卓を作った上でののすけさんに対してテレスコ、ナポレオンバイブスを落としたのはちょっとダメージ剥ぎそうですが、そうですね、まあ、結局ここでカラクリバーシを持っていたとしても手札今チャージ前の3枚しかない状態ですので、はいはい、トップで何かを引いてこなきゃいけない、はい、引かないとあのテレスコはあの突破はできない、まあ、最悪革命人チェンジで踏めるだけでもいいですけど、そうですね、これまあブロックしなきゃいけない展開になってしまうと、まあ、ちょっと嫌ですからね。そうですね、まあ、ただそれだと結局あのアイルマクワカナのデスロードチェンジみたいなで返されてしまうと、まあ、どの道結構負けるルートにたどってそうだなっていう感じですけどね。あ、かなり苦しい展開にはなってきました。さらにまあちょっとここその例えばですけどカラクリバーシ、さあ革命人チャージ、やっぱそこレインボーがちょっと重たそうに、はい、まあ、そうですね、やっぱりボンキーゴナポレオンバイブス革命人っていうルートを行くしか通すしか勝ち筋が細い、そう細いハンドだったのかなって印象は、うんうんうん、まあ、マナ置きからも見れたので、そうですね、まあちょっとまあ、革命人カラクリバーシ、まあ、コールドフレームなんかでブロッカーを止めたりとかしたくても、はい、まあ、レインボーなんで、うん、どれもそうです、ね、結構やっぱ今あこれはクリティカルですね、ナポレオンバイブ、あこれはインシネンロー手札がなくなる、さらに手札が増える、おーバーシバーシでしたね、バーシバーシでしたね。さあスレインボーですね、全部とかなるほど、革命人バーシバーシでトップ多色何かしら引いてきちゃってってことですね、だ、はい、
何か出したくても出せなかったんですね。そうですね。ってことはあのさっきのナポレオンバイブス引き抜いたのドストライクですね。ドストライクですね。一番強いですね。一番やめてほしいところだったんですね、はい、いやフィアリーさんあの最初のデイチューブリーグの方はめちゃくちゃ、はい、あの風に見舞われて調子悪かったんですけど、ね、だいぶバックってきてるんじゃないか、収束してるかもしれないです、ね、さあここしかしボンキゴマイムは偉いですね。強いですね、はい、これ一番嫌ですね。できる札がなければまだ、まあまあまあ、大体厳しい負けルートに入ってるんですけど、まだまだ可能性ある、まあ、数パーセントあるから、ね、って感じですかね。まあ、うん、ここは数パーセントなんですけど処理札多いように見えたので、そうですね、6マナまで行ってしまうと、まあ、インシネンローは、まあ、手札ないから、はい、あれかもしれませんけど、まあ、ジャトシスですね、先ほどリッキーさん相当やられたジャトシス、そうですね、ありますありますからね、まあ、ここ別にデスロード立ててもいいです、ね、あの1体踏み倒しだけだったらテレスコのハンデスでケアできるんで、なるほど、ドローしますかしますあのしないですかみたいな感じで言える、なるほどなるほど、まあ、大体しないんですけど、そうです、呪してしまうと、まあ、テレスコテレスのハンテスプラス、まあ、あのインシネンローの、マイナス3000ありますから、はい、まあ、何をしてもボンキゴマイムがまあ辛い羽目になると、はい、ボンキゴマイムでドローするとしたらメインステップで踏み倒し複数あしてきそうだったらするかもしれないですね、うんうん、あの他 の, あの終了前とかのステップに踏み倒しが、まあ、ハンテスされきらないような、そうですね、複数枚ドローさせてくれるんだったら、まあ、ドローしておくのもありますけど、あしかし、まあ、一応墓地は、まあ、2枚呪文がありますのでコールドフレーム自体は呪文になトリガーになっていると、そうですね、まあ、なのでちょっと縦に行くとしたら、まあ、ちょっとコールドフレームは踏みたくはないですね、はい、ちょっと手札を与えすぎてしまう感じ、ダブルブレーカーとかで集めたくないですね。そうですね、テレスコも今はダブルブレーカーになっちゃってますので、はい、パードブレーカーとか、そうですね、パードブレーカーでパワーが上がってますから、はい、さあそしてデスロードを手札からスッと添えていくと、デスロードでは踏み倒しはできますね。そうですね、ボンキゴも実質貫通して行うことができます。ターン終了時にはクリーチャーは真ん中墓地から、はい、アビスで6コス以下出すことができますが、まあ、踏み倒しなのでボンキゴ前は当然ドローできるんですが、まあ、ターンの初めにテレスコテレスでハンデスをされてしまうので、まあ、意味がないドローをする、はい、そうですね、そのままターン終了します、はい、ロジさあ終了時に、さあこれはリソースを伸ばしていきまして、ね、ブロッカー兼リソースの、はい、フットレストレースを出していきます、はい、そして、まあ、ボンキゴマイムは引かずにドローとなります。さあボンキゴマイムが帰ってきたのは嬉しいですが、ブロッカーが増えています。非常に野助選手としては苦しい展開が続きます。まあ、これテレスコテレスってカードを捨てさせながらリソースを伸ばすっていうのがとんでもないとんでもないですね。さらにこのインシネンロードのコンボもあると、はい、手札を捨てるたびにマイナス3000ですが、そのたびに、まあ、そのたびにこうテレスコテレスが捨てさせるたびに誘発するという、はい、オリジナルやアドバンスではあんま見ないんですけど、2ブロックのこのインシネンロードっていうカードめちゃくちゃ強いんですよね、はい、なるほど、まあ、このカードしかも結構軽減もしっかり軽減入るんですよね、はいはい、割と1コストとか3コストで出せるカードですね、強力なカードです。さあ姫カットをチャージして、まだを伸ばしてコールフレをトップで引いた時の回答ルートを増やしていきたいですよね。ブロッカーをこう止めながらドローみたいな、はい、ドローしながら何かをするみたいなルートに伸ばせるようにということです。さあ N マクはこれでコールドフレームが再びトリガーではなくなりました。さらに、まあ、あの革命人から使える卓も減ったと。これで、まあ、縦からコルフレ使われなくなったので、立て割るかどうかですね。そうですね、このボンキゴマイムの処理がどうしてもちょっと難しそうであれば、まあ、詰めていってもそういったところにはなってくるんでしょうか。はい、まあまあ急がなくてもいいんですけど、ゆっくりでも、まあ、まだアドバンテージもあの手札破壊もありますから、はい、ゆっくりやっても大丈夫そう。ボンキゴは、まあ、可能であれば早いターンに処理はしたいっちゃしたいんですけど、そうですね、まあ、ただマッハファイターで絶対に処理できないというのがこのボンキゴマイムの非常に苦しいというか難しい点というか、ダブルブレイク、さあ普通にブレイクに行きました。ダブルブレイク、さあここでトリガーはありませんと。さあ、まあ、ターン終了時に、マーダンローを挟めば、まあ、手札0枚にできそうではありますが、まあ、ちょっと2枚まとめて手札を捨てさせてボンキゴマイムを処理みたいなのはちょっといかなそうですかね。ストレストレスから入る。記号で1枚手札は残りますかね。1枚残りますね。踏み倒すと1枚残り、はい、あ、踏み倒すそうですね、1枚残りますね。で、デスロードの効果、はい、
ここで何出しても1枚残る。いや違うか。いやインシエローはハンデした時にマイナスできますよね。そうです、マイナスできます。あ、テレスコ、テレスを出して踏み2枚捨てさせればマイナス6000、はい、ボンキゴマイブが捨てさせられる。さすがに盤面のボンキゴをどかすことができたら方法勝ちですね。どうぞ、はい、さあドローして1枚手札を確保しましたが、ターン終了。3枚の手札を2枚刈り取っていく。ドローかな、はい、さらに記号も破壊されると。そしてマイナス3000、ここ当てます。さあまず3000、さあ残り1000。そしてでここで捨てさせたのがコールドフレーム。強い、ここのコールドフレームは欲しかった。シートします。さあマイナス3000を2回当ててボンキーゴマイムの処理をしました。いや、ここから返すのはちょっとイメージができないですね。また募集しますか募集しますか募集しますか。ブロッカー2体とデスロードを超えてここからマジックが勝つ方法です。そうですね、ちょっとしかも2ブロックの範囲内で、いやー 5000VT 欲しいですね5000VT やったら、はい、まあ多少は可能なライン見えてくるかもしれませんね。まあ望みつながりますね。さあここで5マナナポレオンバイブス、はい、さあ1枚カードを引いていきます。さあカードを引くだけでターン終了と。これでもう墓地を洗えたらもう詰めて勝ちまでいけますし、まあ、急がなくても、まあ、デスロード立っててボンキゴ弾けましたのでナポレオンバイパス踏んで、まあ、相手のリソース取ってじっくり詰めていくこともできますよね。リアリリライフでタクを増やしていきます。 N マクはタクが増えるカードですね。6マナ、これジャトシスですね。さあジャトシスマイナス無限ですね。終わってもいいし、まあ、墓地消せてないから、まあ、終わった方がいいですね。終了時にヌマクアと、はい、あ、いや、デスロードの誘発使えませんでしたかね。いや、なしで、まあ、なしでいいと思いますね。あまり関係がないですね。なるほど。これで手札を2枚です。アメイジン、いや、このアメイジン、出したかった。いやそうですね、手札抱えられるんで。そうですね、もうなんかさっきから1マナ足りないとか、そうですね、多色からなんか出せなかったとか、なんかそういう風なのが多い試合になっちゃってますよね。ゴマナ N マクはもう完璧ですね。ここで墓地を空っぽにされてしまうと、もうトリガーがもうないと。いやそうですね、まあ、ザミュートぐらいですね。ザミュートで一応止まりますが、はい、まあ、1点2点とかやりますか。まあ、だとしてもテレスコテレスでザミュートも処理されちゃうし、加わった手札も捨てられちゃうしで、うんうん、インシネローでボードがかなり、インシネローでかなりボード取られまくってますね、はい、さあここで安全に安全に2点。さあこれでスロード寝てるのももう望みをかなり薄くさせますね。そうですね、爪として優秀です。1点で手札が1点、何もなくダイレクトアタック取って勝ったのは FTG フェアリー選手です。はい、ということで今回も本編ご視聴いただきましてありがとうございました、はい、ここからデッキ解説になります。引き続きのすけさんにお越しいただきましてよろしくお願いいたします。お願いします。はい、ということで今回も1戦目2戦目どちらの内容も含みますので、ぜひ、まだ見てないよという方はもう片方の方も見てからお越しいただければと思います。よろしくお願いします。それでは早速、はい、ご紹介いただこうと思います。ということで今回こちらがのすけさんが使用された秘密マジックになります、はい、リストとしてはこちらはそうですね、ありがとうございます。ハルルさんと同じリストになりますね、はい、はい、ということで、まあ、ちょっと前回ハルルさんにはまあ使用感とか、はい、どこを中心にチューニングしたのかなみたいなことをお話し伺ったんですが、まあ、今回結構、はい、調整の中心になったののすけさんになりますかね、こちらの時は。そうですね、うん、ということなんですが、ちょっとどこが、見どころだとか、どういった風にしたらよかったかな逆にみたいなところってありますか。なんか近しい話をちょっとさっきハルルが言ってたような気もするんですけど、はいはい、やっぱこのモギリンゴが、はい、その2ブロックのレンジ感っていうんですか、はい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 、速度感にすごいマッチしてるカードで、なるほど、パーフェクトファイヤーを失った分の、はい、あの打点を今までは、6打点をまとめて押し付けるっていうことが多かったと思うんですけど、うんうんうん、あの今の2ブロックの環境であれば分割で、なるほど、例えば今までの従来のビートランみたいに、なんかまず3点入れます、次の段にもう一度3点入れて計6点入れましたっていうのを、はい、手札を構えながら、ここで手札を構えながら行うことができるので、なるほど、あのそういう3ターン目のアクションを、強いアクションを担保してくれるっていう点でも、うんうん、あのジャストダイバーによる打点っていう点でもすごい、あの
噛み合ってる感じですかね。そうですね、噛み合ってます。なるほどですね。しかもまあ今回からまあファイヤーが、はい、まあ1枚になったということもあり、はい、まあコールドフレームから展開できるクリーチャーがまあ2コスト以下になった、はい、という部分ですね。それさらにまあスピードアタッカーつけれるのは基本的にマジックだけですから、はい、ここに対してもまあアプローチとしてかなりちょうどがいいんですかね。そうですね、うんうん、なるほどなるほど。まあ、ジャストダイバーなのも、いやジャストダイバーがもうこの環境でとにかく強くて、はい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 、それがやっぱりすごい評価点高かったですね。なるほどですね、ありがとうございます。さあ、はい、そしてまたちょっと確認したいんですけど、まあ、今回の2ブロックという環境は、まあはい、あのまあ結構オリジナル環境だと中心よく話に出てくる 5000VTはい、というカードが、まあ、いないですよね、はい、ということで、まあ、今回、はい、のすけさんは、はい、秘密マジックという曲を選択されたと思うんですけど、まあ、これから先店舗で、まあ、エリア予選に対しての、はい、まあ、予選ですね、店舗予選が、はい、行われるかなと思うんですが、その通常の2ブロック、まあ、大会で行われる2ブロックに関してこういうデッキいかがに思いますか。いや、めっちゃ強いと思います。なるほど、はい、あの特にその店舗予選などの大会であれば、はい、あの闇自然ゼニスのような今日出てこなかったデッキでも相当強い、あのに対してもめちゃめちゃ有利なんですよ。はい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 、なのでてかその正直不利なデッキがメカぐらいしかなくて、おなるほど、そういうのも含めて立ち位置っていう点だとめちゃめちゃいいデッキで、デッキパワーも一級品というか多分一番高いかなと思ってるぐらいので正直第一候補に挙げてもいいかなと思ってます。なるほど、もう正直おすすめです。おすすめ、はい、まあ、これからね、まあ、徐々にこの2ブロック盛り上がっていきますから、はい、どんどん、はい、ぜひね検討していただければと思いますよ。ぜひ使ってほしいです。ありがとうございます。はい、はい、ということで、最後までご視聴いただきましてありがとうございます。ということで今回もチーム佐賀ののすけさんにお越しいただきましてデッキ解説していただきましてありがとうございます。ということで、こんな感じで YouTube では切り抜き動画にデッキ解説ついておりますので皆様チャンネル登録高評価よろしくお願いいたします。またコミュニティ投稿にはアンケートなどもございますのでそちらの方もぜひチェックしていただければと思います。ということでのすけさん改めましてありがとうございます。ありがとうございました。はい、ということで、本日の動画はここまででございます。また次回の動画でお会いしましょう。それではジュエルマスターズ、バイバーイ。